キリストの皆を褒めたたえます。おはようございます。おはようございます。インターネットの皆さん、おはようございます。こんにちは、こんばんは。今日から、十字架のところに何度もお話しましたけれども、皆さんもイエス様を信じていらっしゃっておりますので、そのことも踏まえて十字架のところから共に学んでいきたいというふうに思っています。カンボジアチームの問いなし、本当にありがとうございました。無事に戻ってことができましたけれども、その証はですね、説教の時に頭の方で皆さんに分かち合いたいと思います。本当に感謝いたします。大事制度がおそらく東京の方でできていると思うんですけれども、来週ですね、見ていただければというふうに思っています。それでは、賛美の後にですね、今日の箇所から、10時間のところからお話をしたいと思います。では賛美をしたいと思います。カンボジアの孤児たちを作った賛美、それから古い賛美も含めてですね、賛美をしていきたいと思います。最初は詩編の15編、75番の詩編の15編から賛美をしていきたいと思います。お立ちになれる方はどうぞお立ちくださって、座ったままでも結構ですけども、礼と誠を持って詩を賛美していきたいと思います。今日は台風でですね、来たくても来れなかった方とか結構いらっしゃるんですけども、高速がなんかストップしていて、フェリーも全部アウトだそうですけども、オンラインされている方もですね、そこの前で心から一緒に賛美をしていきたいと思います。じゃあよろしくお願いします。主よ、誰があなたの幕屋に宿るのでしょうか。誰があなたの聖なる山に住むのでしょうか。正しく歩み、義を行う心の中、真実を語る人、その人は舌を持ってそう知らず、友人に悪を行わず、隣人への非難を口にしない、神に捨てられた人、その目は蔑み、主を恐れる者を尊び、損になっても立てた誓いは変えない。金を貸しても利息を取らず、罪を犯さない人に損いてはいろを取らない。このように行う人は許されない。ハレルヤ。それではカンボジアの個人の子供たちが作ったですね、プレアソンクルは、神様は私を愛し、命を与え、救い与えた。神様は私を愛し、罪をあがない、許し与えた。イエス様、イエス様、私の主、イエス様、
ス様、我が救い。神様は私を愛し、命を与え、救い与えた。神様は私を愛し、罪をあがない、許し与えた。イエス様、イエス様、私の主。イエス様、イエス様、我が救い。イエス様、イエス様、イエス様、私の主。イエス様、イエス様、我が救い。我が救い。ハレルヤ。どんな時も五週の五番ですね。どんな時もあなたがいるなら押し寄せる嵐を乗り越えてゆける全地が闇で覆われても愛する者をあなたは守られる。どんなものをあなたの愛から引き離すことはない。あなたと共に私は生きる。永遠にずっとあなたと生きる。この愛心から感謝を捧げ、この愛を私は歌う。どんな時もあなたがいるなら押し寄せる嵐も乗り越えてゆける。全地が闇で覆われても愛する者をあなたは守られる。どんなものもあなたの愛から引き離すことはない。あなたと共に私は生きる。永遠にずっとあなたと生きる。この愛心から感謝を捧げ、この愛を私は歌う。あなたと共に
私は生きる永遠にずっとあなたと生きるこの愛心から感謝を捧げこの愛を私は歌う。ハレルヤ。天の窓を開いて主よ私は今日もあなたのことを思いながら私の目を私の心を天に向けて祈ります天の窓を開いてすべての世もので満たし天の喜びがこの地にもあふれますように主よ私は今日もあなたのことを思いながら私の目を私の心を天に向けて祈ります天の窓を開いてすべての世を着物で満たし地にもあふれますように天の窓を開いてすべての世を着物で満たし天の世あなたの前に許されるすべてのことの中で私に向かって感謝を捧げなさい。人々はあなたを失望させ、人々はあなたを落胆させることがあります。しかし人を恨んだり怒ったりしてはいけません。また落胆する必要もありません。そのことの上に私を褒めたたえ、そのことの上に私を賛美しなさい。なぜならすべては私の許し元に起こっており、そのことを通してさえ私は栄光を表すことができるからです。愛する子よ、人々にではなく私に期待しなさい。私はすべてのことを働かして生きとし、すべてのことを祝福に変えていこうと主はおそられます。この約束を私はあなたに体験させ、あなたにその約束の真実を見せていこうと主はおそられます。この地震などの天災が多く続くただ中で、あなたは私のもとに来なさいと主は言われます。この神を恐れなさい、私の救いを受けなさい、この私の計画があると主は言われます。私の思いはあなたの思いよりもはるかに高く、私の道はあなたの道とは異なるからだと主は教えます。あなたの道と私の道は異なっています。それはあなたの思い通りにいかず、あなたの計った通りにことは進みません。苛立ってはいけません。焦ってもいけません。むしろそのことを感謝し、そのことの上に喜び踊りなさい。なぜなら神の計画が、最善の計画が開かれるからです。あなたは神の計画の高さ、広さ、深さを見て驚くでしょう。神がどれほどあなたを愛しているかをその中ではっきり知っていくようになると主は仰せられます。
少し古い歌ですけれども、ほふられた子羊、御座に座る方にお賛美します。ほふられた子羊は力と富と知恵を受けるにふさわしい方、勢いと誉れと栄光を捧げ、心からあなたを褒めたたえます。ほふられた子羊は力と富と知恵を受けるにふさわしい方、勢いと誉れと栄光を捧げ、どこまでもあなたについてゆきます。誉れあれ、賛美あれ、御座に座る方に子羊に栄光がとこしえにあるように、あれあれ、賛美あれ、御座に座る方に子羊に栄光がとこしえにあるように、栄光がとこしえにあるように。愛する天のお父様、聖霊のご臨在を心からありがとうございます。イエス・キリストの名を心から褒めたたえます。三位一体の誠の神様が今日豊かにご臨在し、私に触れ語ってくださっていることをありがとうございます。予言の言葉をありがとうございます。素晴らしい特別賛美を感謝いたします。またこの礼拝に集まれたお一人お一人を心から感謝いたします。インターネットでオンラインされているお一人お一人を心からありがとうございます。神の島の朝日教会での死に牧師とレッス様が牧会されている数千数万数十万数百万の主の民をありがとうございます。今から御言葉に聞きます。聖霊様が御言葉を通して私に語り、慰めを与え、励ましを与え、御言葉をもって私の信仰を養い、あなたが用意されている祝福を、勝利を、成功を、奇跡を共に見ることができるように力強い御手を持って導いてください。語る者の雲も減り下ります。主を語ってください。主をあなたに期待いたします。信じます。感謝します。ありがとうございます。イエス様、あなたを心から愛します。イエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。進化しましょう。ハレルヤ。